どうも、ただのたくことあきにゃんです。どうも、ただのじゅんことみやんです。今日はですね、こちゃっこカフェが原宿にあるということで、これ、わかりますか？見てください。みじゅきといううちわを持ったこちゃっこ。僕、こちゃっこがすごい好きで、なんかジャニオタの方ってこういうなんつうの、推しと推しみたいなのをやるんですよ。今回ちょっとね、みじゅきのうちわを持ったこちゃっこと一緒にこちゃっこカフェに行きたいと思います。じいやは何が好きなの、サンリオでは。じいやは、マイポンポンくん、ポンポンプ。エビバディゴー。多分さ、この看板出てるのそうじゃない？これ混んでんじゃない？え、これ看板…え、これじゃん絶対。来た来た、え、かわいい、かわいい、日焼けしてる、日焼けしてる。ジョーラなんだか、ジョーラなんだか、ジュニアやん。あー、なんか料理はすごい気持ちよい。入ってる？入ってるよ。 OK、ゴー、ゴー。階段めっちゃかわいい、壁見て、壁。あ、これめっちゃかわいい。夏仕様のポチャッコだし、あれ岩ってハワイの北の方の街なの。さすがハワイ在住。イエーイ。店内に入るとなんか T シャツとかグッズとかいろいろ売ってて、あとはなんかそんな感じわかんない。撮影用にご利用くださいって書いてあるよ。あ、それは駐車場といいですか、つける。いいですね。いいですね。取ってつけたように。え、取ってつけたけど、ね、ポチャコみたいになってる。ここがちゃんと、どういうこと？前髪がね、ポチャコみたいになってるの。ちゃんとないってこと？3本しか毛入ってない。 T シャツ、ね、T シャツこれ着て撮影しない？どれ買うの？どれがいい？これ、うん、これ可愛いけどね、なんか寝転がってるの。前が可愛いね。これにすれば喜ばしいかも。ねえ、馴染みすぎてんだが。だいぶポチャッコだよ。どう？だいぶポチャッコ。イエーイ。スミオムライス頼みたい。サングラスポチャッコチーズハンマークがいいんじゃない？そうだね、サングラスポチャッコ。今度飲むの頼む。コースターついてくるから。うん、あ、すみません、これ取ってもらっていいですか？どっち？スタッフさん、ねスタッフさんじゃん。やばい、スタッフティーにしか見えないんだけど。結果か、サーフィンしてる感じ。そっから顔出したりしないの？わかんないか。ちょっと違ってかもしれない。いい感じだよ。いい感じ。すごいね。本当に好きなキャラクターだとさ、ちょっと嫌だよね。嫌だな。味は普通に美味しいよ。普通に美味しい。普通に美味しい。これやったらポチャッコ慣れてる。なってる。みんなが慣れてるかどうかと。ジーは、なんだっけ、ハンバーグなんとかっていうやつ。なんか、推しのチーズとか。ダイエット中の OL の人の量、ウクレレの音とシーリングファンがくるくる回ってて、すごいハワイっぽい感じのムードがやっぱある感じ。何真面目に語ってんの？誰だよ。お前誰だよ。さっき買ったそこで。かわいい、なんかテンション上がってる中国人の感覚みたい。家族でこの後電気屋行かなきゃみたいな。なんか耳取るとただのおじさんなんだけど。つけようかな。え、耳つけした方がいいよ、普段から。え、普段から。え、マジで耳つけした方が可愛いよ。筋買って帰ろう。動画の時ずっとこれしとくかな。常に。いいじゃん、ゴロリみたいな感じで。